はい、こんにちは、こんばんは、おはようございます。村正です。前回の続きからやっていきたいと思います。さて、前回ですね、マスターから呼ばれたので、早速行きましょうかね。オートに目的地を選んで。ミーシャがそこにいるあーみたいな、私も連れてってみたいな感じで言ってるんですか。なになに、音いきなり違ったけど。いや、サンドラ、サンドラ様、援軍が到着しました。逃げ遅れた市民の救助を優先させなさい。はっ、第一小隊は敵の足止めを、第二小隊は市民の救助を優先せよ。了解了解。これ以上被害を出してはなりません。何としてもここで食い止めるのです。よっしゃ、頑張るぜ。まだなんとか持ちこたえてるみたい。しゃ、よし、俺たちも加勢するぞ。おう、ルイス・サンドラを守りつつ市民を救出する。あーしぇー、ガンガン行こうぜ。グロープロテクトで市民アースクエイク、3人にとってアースクエイク、もういじめでしかないっていう。ナイスガード。いや、結構食らうな、やっぱり57も食らうんだね。うわ、挟み撃ちにされるパターンやこれ。グロアタック報告通りだな。その娘のグロー氏が弱っているというのは、今まで我が兄弟たちをいたぶってきた礼をさせてもらおうか。おお、ナイス連続。いや、まあ確かに弱ってはいるんですけどね。弱ってたとしても、まあ、魔法は使えるんで。へっちゃら。お、ファイヤーボールかな。おー、ブリザード。おー、77。あ、毒、あ、やばい、これは。まあいいや、カレンさんの。マスター、ヤッホー。あなたたち、間に合ったのですね。なんとか。俺たちも戦うぜ。すでに戦ってはいますが。させていただきます。いや、ヒーリング間に合うかな。33。あ、なるほど、よかった、行って行かへんねん。多分そろそろ。よし、176。いいね、攻撃が。
よし、ファイヤーボールぶちかましてこうかな。もう入るっていうのがもう面白いよね。ファインで来ると思う。さあ来た、狙い通りだ。あー、サンドラ様に攻撃がいってしまうかも。ここの階段で戦うのつらいな、結構狭い。キャラ2人通れへん。ホーリーライトも多分距離的に届かへんやろうしな。まあ多分言ってる間に、ギリギリ入るな、よかった。100だな、めっちゃくらうくない。マジックアローで、これでとどめになるかな。よし、超微調整できたよぐらいな感じ。立てたみたいですね。HP いくつかわからんかったけど。お、お金いいね。お、いいね。サンドラ様、なんとか市民は守りきったようですね。もちろん。まったく、王都にまで攻め込んでくるなんて。本当だよ。ルイゼちゃんのグローシュが弱ってると知られてしまいましたからね。ここのせいでは他の皆に任せて家に戻りましょう。あなたたちの報告を聞かせてください。サンドラが同行者。サンドラ様ね、サンドラ様41か、強えな。やっぱり同行者のステータスが見れないのがちょっと残念やけど。それではあなたたちの話を。ルイス疲れちゃった、もう寝る。ああ。どうやらダメだったようですね。全く無駄だったわけじゃないけど、今のところはね。副学院長がいろいろ調べてくれているが、これっていう決め手がない。うん、だが手がかりになりそうなのが3つほどあって、グローシアンは時空の歪みの祝福を受けている。グローシとは誰しもが持っていたはずの能力、それから真のグローシの発言の鍵は何だったっけな。何やったっけな、発声の元となる。時空の歪みが関係してある。それだと、ああ、そっか、一番最初に言ったことと同じになってしまいますね。ですよね。なんだっけな、忘れちゃった。真のグローシの発言の鍵、ああ、そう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 、グローシアンの発生の元となる現象、これが答えよ。ナイス、ティビー。でかしたぞ、ティビー。よく覚えてたな。これだけだったんだけどね。まあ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 。真のグローシの発言の鍵はグローシアンの発生の元となる現象、何やら意味深ですね。でしょ、それで覚えてたんだけど、どういう意味マスター。わかる。真のグローシという言葉からするに、今までのグローシは本当の力ではないということですね。ああ、副学院長もそう言っていたな。
真の能力が発現すると倍の力が出せることもある。なるほど。しかし問題は、鍵はグローシアンの発生の元となる現象の方ですね。そうやな。では発生の元となる現象とは何だと思いますか？人々の結びつき、星々の食服、発生の元となる現象やから、日食や月食。星々の祝福、それは現象とは言いませんね。やっぱりグローシアンは必ず日食月食の間に生まれます。この稀な天体現象がグローシアンには必要なのです。やっぱそこ、まあ最初に言われましたもんね。しかしそれは今のルイセには関係ないことでしょう。問題はどうすればルイセが元に戻るのか。そうよね、ルイセちゃんたら魔法学院のことやミーシャやアリオットさんまで忘れてるんだもん。ちょっと気になってたんだが、どうしてグローシュが亡くなると記憶までなくなるんだ？アイリーンの時もそうだ。多分無理やりグローシュを引き出されたための後遺症でしょう。グローシュを使うということは自分の中に元の世界とのチャンネルを開くということ。その方法を無意識に記憶しているわけですが、その記憶を無理やりに操作されたのです。その影響で他の記憶も壊れ始めているのだと思います。それじゃ記憶を壊されるということは、今までのことを忘れるだけではなく、知識を蓄え新しい記憶をすることさえできなくなるということです。そうよな。そんなのって思ったより深刻だな。めちゃめちゃやばいよ。今の我々には手の施しようがありません。とりあえず今夜は休みましょう。マイロード、少しお時間をいただけますか？もういいよ。心中を察しします。ですが、あまり気を張りすぎないでください。あなたは確かにお強い方です。ですがそのままでは、いずれ体を壊してしまいます。妹君のことが気にかかるのはわかります。ですが、あなたの体は、あなた一人のものではないことを自覚してください。まだゲベルの脅威は去っておりません。厳しいことを言うようですが、ご自分をしっかり持っていただきたいのです。ジュリアン、めっちゃ言うやん。ありがとう。出過ぎた真似をして申し訳ありませんでした。ですが今のあなたはともすれば壊れてしまいそうで、見ている方が辛くなってしまいます。心配をかけたことを詫びる。どうやら大丈夫のようですね。それでは失礼いたします。ルイセめっちゃルンルンやけど、みんなおはよう。よう、起きたか。おい、みんな揃いましたね。リス、私も昨夜はグローシアンについての学術書を調べたのですが、あなたたちが言っていた以上のことは分かりませんでした。参ったな。これからどうするつもりだ？どうするつもりも何もね。それを考えなきゃならねえんだがな。
そうそう、どうしようもできねえよな。お母さん、お兄ちゃん、おはよう。おはよう。ああ、いらっしゃいませ。どうしたんだ、よそよそしいな。おじちゃん誰？お母さんのお客さん？あら、ちょっと、ボレスさんじゃない、忘れちゃったの？なに、このちっちゃいの。あら、私のことも忘れちゃったの？やばいぞ。面白い、虫みたい。虫？なんてこと言うのよ、あんたは。あかあかんて。ディープチャーンキック。もう言葉になってない。虫がお兄ちゃん蹴った。だってルイセ、ちょっとマジックアローの魔法を使ってみなさい。マジックアロー？お家の中で使ったらお部屋壊れちゃうよ。いいからやってみなさい。はーい。あら、あれ、マジックアロー以外にもめちゃめちゃ覚えててね。マスターどういうこと？魔法の使い方も学習の積み重ねです。記憶を失っているということはその分の魔法が失われていることと同じです。やば、まさか初歩の魔法まで使えないほどになっているとは。失礼。一夜明けてこれだとすぐに。いや本当に。どうだろう、保養所あたりで療養させた方がいいんじゃない。でも仕方ねえだろ、このままじゃ。やむを得ませんね。グローシを戻す方法が見つかるまで保養所に預けましょう。おう。ルイセ、お兄ちゃんとお出かけしなさい。お出かけ？うん。私の方でもいろいろ方法を調べてみます。ルイセのことを頼みます。はい。でもルイセもだよな、 NPC だよな。でももうテレポート使えないですからね。とりあえずラシェルまで歩いていかなきゃいけないんで、もうカット使っていきましょう。じゃあカットカット。はい、カットしてすぐなんですが、ジュリアンが喋り始めたので撮ってます。懐かしいな。
ここで初めて私たちは出会ったのだ。覚えてないか。ルイス。ダメみたいね。はい。またまたカットです。はい。そういえば、俺とここで会ったんだよな。お前たちがこの目を持ってきてくれた。そういうわけですね。イベントが始まったので撮ってます。どう？覚えてる？ルイセちゃん。やっぱりダメみたいね。はい、またまたカットです。いやマジか。最初にここを通ったとき、突然上が崩れてきて。生き埋めになるかと思ったな。でも、あの宝石が突然光って、岩が私たちの上にだけ落ちなかったのね。まったく不思議な現象だったわ。まあ、こうやって歩いていくことによってなんか回想していくって感じなんですね。はい、ブローニー村到着です。ここがアリオストさんが生まれ育った村だよね。怒ってるやん。なんかどうしたの、ルイセちゃん。嫌がってるのを無理やり歩かせたってしょうがねえだろ。ちと早いが、今日はここで泊まっていく。ふう、それならアリオストさんの家にでも寄っていきましょう。アリオストさん。やあ、どうしたんだ。すまないが、少し休ませてくれねえ。ああ、こんなところでよかった。さあ、中に入ってくれ。はあ、とりあえず、おお。ルイセ、もう寝る。虫もおいで。虫じゃないっての。寝るなら一人で寝なさい。ダメ、一緒に来るの。おお。助けて。で、どういうことか説明してもらおうか。ですよね。実はルイセのブローシがベンツェルに奪われた。奪われたってこと。学院長の事件と同じ。簡単に言うとそういうことだな。それでこれからどうするつもりですか。とりあえず保養所で預かってもらい、その間に何とか治療の方法を探す。そうですね。さあ、皆さんもお疲れでしょう。今夜はゆっくり休んでください。アリオストさん連れて行けへんかな。起きろ、起きるのだ。はいはいはい。雑魚ね。マジで。そうだ、お前には使命があった。グロージアンを殺すと。ここでも雑魚寝ですか。奴の能力が弱っている今なら、この
やばい、目がいっちゃってる。使命を果たすのだ。ナイスティピー。どうしたの、あんた。何をしている。さあ。ちょっとあんた、目つきが変よ。ナイス。ウォレスさん、もしやと思ってどうしていたんだ今のうちに。ルイス、うん、ルイスちゃん起きてよ。早く起きなさい、殺されちゃうよ。何が起こったんだ。ルイセちゃん、残ったグローシを全部使って。マジかよ、全部使ったってなんでわかるかわからんけど、なんで。あんた今頭の中で声、聞こえた声について話す。声？どんな声よ。やっぱりその声ってヒメル野郎だ。あの仮面野郎が言っていたのは本当だったようだ。うん。しかしこれでルイセにグローシが亡くなったことを知られちまったな。お前を責めてるわけじゃない。本当につらいのはお前のことだ。とにかくルイセを保養所に連れて、そして一刻も早くグローシを取り戻す方法を探す。まあなんか一人で起きるのってなんかちょっと嫌やな。え？みんなどこ？上？あ、いた。うわ、目の色が。ルイセちゃん、ルイセちゃんがね、変なの。いや、もうそりゃそうやろ。いや、目の色違うもん。ルイセちゃん、ほら、お兄ちゃんが来てくれたよ。え、やば、あんたのことしかわからなくなっちゃったみたい。それに何も言わないし。行こうぜ、時間がない。うわ、なんかつら。アリオサさん、なんでそんなダッシュで向こう行くん。一緒行こうよ、せっかくやったら。はい、
そう、このルイスを NPC 扱いとしときながらも仲間に加えられないだと、うん、わあ、しゃあねえな。はい、というわけでですね、今回はこの辺で失礼したいと思います。ご視聴ありがとうございました。ルイス戻ってくるんかな。はい、バイバーイ。